綺麗に痩せるための腸内環境チェックリストをお伝えします。あなたはこんなことないですか？こうテレビや雑誌などでこう見たダイエット方法もう全部試してみた。例えば、まあ、キャベツならキャベツばっかり食べるとかね、糖質カットとかいろいろありますよね。もしくは、まあ、きつい運動をこう頑張ってみたとか、もうとにかく今までいろいろ試してきたのになかなか体重が落ちないのはなんでだろうって、もうなんでって思いませんか？こんなに頑張ってるのにね、もう悲しいですよね。こんな努力してることが、しっかりとその結果が出ないって、もう気持ちも落ち込みますよね。それは、なぜだと思いますか？これはですね、皆様、知らなかったっていう方が多いんですけれども、その腸内環境があなたの体重をですね、左右するということなんですよ。腸と体重ってなんで関係があるのって思われる方も多いんですけれども、この腸内環境が良くない限りは何をしてもその痩せることができないんです。なぜかというと、その痩せる体質ではないからなんですよね。そこで今からお伝えするこの動画のお話、あなたが綺麗に痩せるためのその実際のその腸の状態をこうチェックできるという、そのチェックリストを一緒に私と取り組んでいくことで、あなたは腸内環境が整って綺麗に痩せることができますよ。では早速その腸内環境チェックリストを一緒にチェックしていきましょうね。では一つ目です。あなたはいかがですか？週に4日以上は外食、もしくはそのテイクアウトで自炊せずに食べているということがないですか？2つ目、インスタント食品、手軽な、添加物たっぷりのですね、もしくは、コンビニ食をしょっちゅう食べている。もうメインはコンビニとかね、なっていませんか？3つ目、食事時間がとにかく不規則。もうこれはね、お仕事柄仕方がない方も多くいらっしゃると思うんですけれども、なかなかそのこう決まった時間食べれない、もしくはその子育て真っ最中のママさんもですね、もうお子様優先ですから、いつ食べたっけって私もそうだったんですけれども、ないですか？では4つ目、発酵食品を食べない。そもそも発酵食品って何みたいなね、なってないですか？発酵食品とは納豆とかお味噌汁、キムチやヨーグルト、こういった、ぬか漬けとかですね、こういったのが発酵食品です。では5つ目、便やおならが臭う、ないですか？これはですね、なんで臭うかと言いますと、その腸の中のですね、悪玉菌が大好物の餌を食べると臭くなります。例えばこう、食べ過ぎたらですけどね、高タンパク高脂質の、お肉であったり卵であったり、あとはその甘いお菓子であったり、そういったものを食べてしまうと、もうすぐに現れます。なので毎日出るその便のチェックも大事なんですよ。ちゃんと水分を含んだバナナ状の太いですね、黄色い立派なですね、便が出ていますかということです。では次、6つ目です。便秘や下痢をしている。これですね、どちらも良くないんです。どちらも腸内環境が悪化している、状態なわけですよね。7番目、運動不足である。これもですね、その運動不足になりますと、そもそもその腸の全動運動がやっぱりうまくいかないわけですから、やはり運動も大事なんです。いかがですか？では8番目、とにかくストレスが多い、ないですか？もう職場に行ったらね、もう毎日苦手な上司の顔を見るだけでもうイライラするとかですね、もう何でもかんでも仕事をこう頼まれて、もうあなたがおできになるからですね、前の方がこうどんどん頼ってきて、もうなんで自分ばかりこんな仕事してるんだろうって、残業続きでとか、ないですか？もしくはこう人間関係でうまくいかない、職場であったりご家庭であったり地域の方とのね、近所付き合いとか、疲れてる、ないですか？9番、寝不足気味、これ良くないんです。なぜかというと、その腸がですね、寝ている間に元気に働いてくれるこう臓器だからなんですね。
10番目肌荒れです。もうこれは私もですね、もう過去、本当に上昇反、ひどい状態になりましたから、もう本当にあの肌の状態で腸の状態なんですよ。腸のその状態が顕著に肌、要は皮膚を介して老廃物がこう出ているという状態なんですね。いかがですか？ちょっとこう偏って食べたり食べ過ぎたらこう肌に出ていませんか？さあ、以上いかがだったでしょうか。10項目のうちいくつありましたか？では今から一緒にチェックしていきますよ。今から見るのはあなたの年齢ではなくてあなたの腸の年齢です。さあ、腸年齢チェック。ゼロでしたという方いらっしゃいますか？素晴らしいですね。あなたの腸内環境ピッカピカです。ですからもともとそのことでその痩せ体質になっているわけですから、あのすごくあなたはお肌も綺麗でしょうし、あの目もキラキラ輝いてですね、もういつもニコニコされて、お仕事もパワフルに、人間関係も丸だと思うんですよ。そして適量を美味しく毎回召し上がっていらっしゃるんだと思います。もうぜひキープされてくださいね。で次、1から3つ、まあ、1つから3つほどあったという方はまだ大丈夫ですが、でもゼロではないので少しあの気をつけていくと良いと思います。あなたの腸年齢は、あ、すいません、先ほどゼロの方はですね、あなたが例えば30歳であったらマイナス10歳していいですよ。だからあなたの腸年齢は20歳です。素晴らしい。そしてすいません、前後しましたが、3つ以下の方は実年齢です。あなたが30歳であれば腸も30歳、まあいいですよね、まあ、現状維持というところです。さあ、ここからが問題。4から8あった方はあなたの年齢プラス10歳つけてください。なので30の方は腸がもう40歳にもう加齢しているということなんです。どうですか？嫌ですよね。本当は30歳なのに40歳ですよ、まあ、イコール太る体質にも傾いているということなんですよね。さて、ここで、9から10個もほぼほぼ全部あった方はあなたの年齢プラス20歳足してください。ですから30歳の方は腸はもう50歳の域に達しているということなんです。いかがですか？そりゃもう太ります。これは仕方がないんです。腸がそんなにこう負担がかかっていて腸年齢が進んでしまっている方というのは、いくら食事制限をしたとしても、いくら運動をしたとしても、もう腸が元気ではない限り痩せる体質にはなれないわけですから、いかがでしたか？この腸内環境チェックリストを常にこうチェックしていただいて、一つずつですね消し込んでいただきたいです。その一気にね全部10は無理かもしれませんが、一つずつ、例えば今週は寝不足気味だったら早く寝てみようとかでもいいんですよ。で来週はちょっと運動不足だったからちょっと歩いてみようかなとかでもいいんです。一気に頑張らなくて良いので、コツコツ一つずつこの引っかかっていたチェックをですね外していく取り組みをされてくださいね。でまた私があの発信しておりますこの腸活の YouTube チャンネル、このチャンネルはあの腸をきれいにしてきれいに痩せるというお話をですね毎回しております。なので別の動画もぜひどんどんご覧いただいて、あなたの腸年齢をどんどん若返らせて差し上げてくださいね。また、この腸年齢のお話もそうなんですけれども、その腸をですねきれいにするためにはファスティングという方法がすごく有効なんです。でこのファスティングの私プロアドバイザーですので、ファスティングご興味ある方はですね詳細欄に LINE のリンクを貼っておりますので、そちらからご登録を直接私まで遠慮なくご相談ください。さあ、このお話あなたと、そして大切な方々のためにどんどんシェアしてくださいね。そして役に立ったなと思っていただけましたら、高評価ボタンとチャンネル登録をよろしくお願いいたします。